から見えるあの艶やかな景色、いつの間にか消え、それでも僕は静かに願うよ。翼があるのなら飛びたい。目の当たりにした残酷とも言える現実、それは僕の心を黒く染めた。未だに僕は殻を破らない。もがき続けて叫び通してみても収まるはずのない孤独と悲しみ、それよこの僕の願いを受け入れた切なの喜びも翼が欲しい。広い空を夜明けが終わるまで一人翼広げて奏でまたつぎたくて、この体が燃え尽きる前に空の色と香りをせまって少しだけ色あせてゆく僕の心、早く誰かもう夢を見てるのなら覚めたりしないで、翼をはためかせる時までもがき続けて叫び通してみても収まる